席は1号車から5号車です。もう宿に着いて2時間以上経ってるんですけれども、もうなんかずっと窓の外の景色に見とれていて、ちょっと呼吸を整えて瞑想代わりに自然とね一体化して素敵な時間を過ごしたいと思います。
幸せです。すごい美味しい。お刺身めちゃくちゃ美味しいです。うーん。ちょっと笑っちゃった、美味しくて。どうしましょう、本当すいません、めちゃくちゃ美味しい。美味しくて笑ってしまいます。やばい、大丈夫私。いや、どうせ笑いが止まりませんね、美味しくて。温泉入ってきます。おやすみなさーい。面白い？面白かった今。おはようございます。4時に起きまして、これからお風呂に行ってこようと思います。外はまだ真っ暗です。
お世話になったホテルがとても良かったです。伝わったんじゃないかなと思います。でポイントがありまして、一人専用のお部屋も何部屋かあるんですよ。なのでとってもね楽しめると思います。でね、決して狭いお部屋じゃなくて、本当にねのんびりしたいわ、癒されたいわという方ね、ぜひぜひチェックしてみていただきたいと思います。であと敷地がねもっとね広いんですよ。で5分ぐらい歩いたところに何だっけな、倉庫美術館があったりとか、別棟があったりとか、あと今回ご紹介できなかったんですけど、岩盤浴的ななんとかっていうやつがあるんです。そこに書いておきますけど、でそういうのがあったりとか、本当にね癒しとアートがテーマのお宿なんですけれども、まさしくという感じでした。で私は2階からの景色が見たかったので、2人か3人ぐらいまで泊まれるお部屋なのかな、それを取ったんですけれども、1人用のねお部屋を用意してあるっていう、そこがまたね嬉しいなっていうところでございました。それでは今日もご覧いただきありがとうございます。何か参考になるようなことがございましたら、いいねをいただけると嬉しいです。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた。